Bye.
Ay,
ご覧いただきありがとうございます。はい、ですね、タヒチヌイはね、大宮駅東口にございます。体験レッスンもね、受け付けておりますので、ぜひね、来年もご連絡いただければと思います。ですね、本当2024年も本当お客様に支えられてこうやってやってこれました。ね、本当に1年間応援ありがとうございました。また2025年も、レッスン頑張って、はい、皆様に素敵なショーをお届けできるように頑張っていきますので、どうぞ来年も応援よろしくお願いいたします。本日は誠にありがとうございました。2階3階の皆さんもありがとうございます。は生徒には全然言ってませんはい、じゃあこの曲頑張ってね。はい、行くよ。大丈夫？じゃあ曲お願いします。はい、左から行くよ。